ステティシャンあるある。突然施術中にくしゃみが出てしまったら、新人。そうなんですね。失礼しました。中堅。そうなんですね。ベテラン。そうなんですね。すいません。ちょっと失礼します。すいません、失礼しました。ところで、この間言ってた、